ウィボー軍はアメリカ合衆国モンタナ州の東部に位置する軍である。2010年国勢調査での人口は1017人であり、2000年の1068人から4.8%減少した。軍庁所在地はウィボーであり、同軍で人口最大の自治体でもある。ウィボー軍は1914年にモンタナ州議会が同村軍、 ファロン軍及びリッチランド軍から一部を分離して、設立した。軍名は19世紀後半の大牧場主で、ダコタン州との宗教を超えたところに牧場があった、セオドアルズベルト大統領の友人だったピエール・ウィボーにちなんで名付けられた。伝説によれば、ウィボーのカウボーイが、ミンガスビルの町を取り囲んでいて、町名を、ウィボーカエル、西願書に署名しなければ誰も町に、 出入りさせなかったとのことである。ウィボーが死んだ時、その灰はウィボーの西にある丘に分かれた。今日、ピエールウィボーの彫像が丘の上に立っている。ウィボーにあるセントピーターズ教会はウィボーの名前をとって名付けられた。アメリカ合衆国国勢調査局によれば、軍域全面積は890平方マイルであり、このうち陸地は889平方マイル。 水域は1平方マイルで、水域率は0.09%である。以下は2000年の国勢調査による人口統計データである。ありがとうございます。